佐藤さん。はい。それは今何をやってるんですか？今これはね、当社オリジナルボンスの目玉、リモコンがあります。ここ見ててよ。いきます。おー。どうですか。でね、色合いも変えれます。あ、雰囲気がガラッと変わっていいですね。そう。間接照明っていう感じで、テープライトを使って、ここ今ちょっと見えてますけど、これもうまくね、配線して、スッキリさせて、すごいおしゃれな雰囲気を演出していこうかなと思ってます。当社オリジナルボンスはもう、防音性能だけじゃなくて、見た目もかなりこだわっていきたいと思ってるんで、照明、ライトワークも頑張って今研究してます。はい、ありがとうございます。